みなさんこんにちは、ブフーです。今日はお楽しみねるねるねるねを作りたいと思います。開けてみます。中に入っていたのはじゃあ作ってみましょう。まずは一番の粉、土じゃなくて、それ。まずは一番の元をこれに入れて、その。丸いとこ横、そこに入れてから三角カップ水1杯、こっち、それで水1杯、粉が入ってる、そこで、スプーンでよく混ぜます。上、そこ混ぜます。わー、すごい紫。よく混ぜたら、次はチョコシロップの素を入れます。そちらの上、それもう一個をそこに入れてください。そしてから三角カップ水1杯、じゃなくて それで1杯入れてくださいね。そしてからスプーンでよく混ぜます。ください。もうちょっと優しくやってください。次、ラムネ、ラムネを入れます。ちょっと2番の粉入れてないよ。ちょっと置いてよ。2番の粉した、それまずやんないとね。こぼさないように丸いとこね、さっき入れたとこ、チョコレートじゃなくてね、そこここで入れて混ぜて混ぜてください。よく混ぜて、ピンクになってくるよ。次はラムネですね。それで、こっちはメインタイプ。お菓子はそこにやってください。チョコレートが。次はウェハースを。つけて食べられないとダメですね。まずスプーンがあるところにまずつけてください。
でチョコレートを作って、つけてください。こうしてからお菓子を、あ、そこじゃなくて、そこじゃなくて、もっと上に、あできました。それでは食べてみます。ラムネみたいお菓子が、なんか、中で、中の口でシャーって入れます。もう一個あるの？どこ？上、そこ、その上の横、そこそこそこ、もう一丁できた。もう一丁食べます。できた、もうないよ。ごちそうさまでした。横にやってください。今日はお楽しみねるねるを作ってみたいと思います。じゃなくて作りました。ぜひ皆さんも買って作って食べてみてください。バイバイ、また見てね。